はい。座ってもらっていいですか。나 들어가게. 형 똑같다고 내려가게. 자, 용 lại. 용 lại là. いいよ。下がってください。물러내. 다음에 그래죠. 뭐 야리마스요とか言って。もう。どいてほら。ダメ。みんな責任者です。